有尺公園は、大分県豊後大野市浅地町上尾塚にある、元岡藩の家老の別荘地の庭園を公園としたものです。北側の新地池、南側の二地池の2つの池を中心に、500本を超えるもみじやカエデなどの広葉樹が植えられており、江戸時代から続く歴史ある紅葉の名所として名高いです。11月の紅葉期間中の週末や祝日にはライトアップが行われ、もみじ祭りが開催されます。私が撮影に出かけた日は見頃を終えていて、辺り一帯はカエデの落葉が敷き詰められて、まるでカエデの絨毯状態でした。
うん、そう登ってください。